はいどうも、死んだ数ホビー&ゲームズの死んだ数です。今回はこちら、フィギュアライズスタンダードアンプリファイドオシリスの天空竜を制作していきます。まずは簡単なキットレビューからしていきましょう。とにかくでかいですね。翼を広げた状態で幅60センチ、高さ40センチくらいでしょうか。ポージングはある程度限定されますが、劇中再現はできそうかなという感じです。合わせ目は翼、手、頭部にありますが、意外と目立ちません。気になるところだけ処理してあげれば良さそうです。掃除でいい感じのキットだと思います。巨大キットではあるものの、似たようなパーツが多いので組むのが簡単なのも嬉しいですね。置き場さえ確保できれば最高のキットなんじゃないでしょうか。今回はこのオシリスの天空竜を全塗装していきます。ゲートアートの処理をします。今回は久しぶりにバローベのニードルヤスリを使います。金属ヤスリはゲートアートの処理が早くていいですね。削った後はウェーブのヤスリスティックフィニッシュで整えます。バローベは削った後が綺麗なので2000番でもヤスリの跡が消えてくれます。こんな感じで処理できていれば OK です。合わせ目の処理をします。まずはデザインナイフで接着剤を充填する隙間を作ります。深く溝を掘りすぎると埋めるのが大変なので注意しましょう。次にウェーブの定年速攻タイプの瞬間接着剤でパーツ同士をくっつけます。これで溝に充填する接着剤が合わせ目の間を通り抜けてしまうことを防止できます。最後に瞬間接着剤を溝に流し込んでいきます。硬化促進剤で固めればすぐに次の作業ができます。あとはヤスリで整えてあげれば OK。 削りやすい接着剤なので厚く盛らなければ簡単に処理することができます。腕にある肉抜き穴を処理します。ミスター SSP 瞬間接着パテの粉と瞬間カラーパテを混ぜたものを肉抜きに充填します。一気に充填しすぎると内部の乾燥が遅くなるので少しずつ行いましょう。硬化促進剤で固めたら良さげな形になるまでヤスリがけをします。いい感じなんじゃないでしょうか。見えづらい場所なので処理が甘くても気にせずいきましょう。前足後ろ足の後はめ加工をします。組んだ状態で軽く EX ブラックを塗装。見える場所と見えない場所を明確化します。次は見えない場所が少し残るようにニッパーで切断。これで後からパーツをつけることができます。動く部分じゃないので最悪接着剤を使えばいいので気が楽です。翼膜の後はめ加工を行います。翼膜は翼で挟み込む形で固定されています。こんな感じで外周のピンが入る部分をカットすることで組み立てた翼の隙間に後から差し込むことができます。塗装に入っていきます。まずは全てのパーツに EX ブラックを塗っていきます。最近は別の塗料やサフでいい感じの光沢が出るやつを使うのもありかなと思っていますが、傷埋め性能、隠蔽力、綺麗な光沢を兼ね備えた都合のいい塗料がなかなか見つかりません。表面をより平滑にするために EX クリアを上塗りします。ここで綺麗な表面を作っておくことで後に塗るメタリックが綺麗になってくれます。いい感じですね。これぐらい光沢が出ていればメタリックも問題なさそうです。赤い部分をキャンディーレッドに塗装します。まずはメタリック層に GX メタルレッドを塗装しましょう。カラーメタリックを使うことで上塗りするカラークリアの色ムラをなくしたり発色を良くしたりできます。今回は力強く明るい赤にしたいのでメタリックをしっかり塗装しました。ここで塗装が甘いと全体的に暗い赤になってしまうので要注意です。次にクレオスの色の素で調色したクリアレッドを塗っていきます。オシリスの赤い部分はトゲがたくさんあったりして形状が複雑なので色ムラが出ないように注意します。いい感じに塗れました。色の素や純色シリーズは混ざり物がなく明るい色になるので使いやすいですね。調色が面倒だったりしますが狙った通りの色が出ると最高です。腹側の黒い部分をダークグレーに塗っていきます。まずはスターブライトアイアン EX ブラックニュートラルグレー1を混ぜた塗料を塗っていきます。メタリックの粒子が適度に入っていて重厚感のあるダークグレーになります。綺麗に塗れましたが、ここで塗装方針を変更します。ダークグレーで仕上げるつもりでしたがしっかり黒に仕上げていきます。というわけで EX ブラック EX クリアスターブライトシルバー色の素シアンを混ぜた塗料を塗っていきます。下地の色が黒に寄っているので問題なく発色するはずです。1回でしっかり黒くなってくれました。クリアブラックの中にメタリック粒子が浮いているような感じで綺麗ですね。蛇腹部分の塗り分けをしていきます。カード版では白い区切りがあったのでそれを再現します。
マスキングをしたらムーンストーンパールで塗装します。下地が黒いのでパールが綺麗に発色してくれるはずです。マスキングを剥がすとこんな感じ。いい感じになってますね。ちょっといびつなところがあるのでそこは後で修正しようと思います。ところでこの蛇腹、数えてみたら100箇所以上ありました。道理でマスキングが大変だったわけですね。爪や牙などを塗装します。まずは下地にスターブライトシルバーを塗っていきます。明るい色にしたいので下地の黒が見えなくなるまで塗ります。ここまで塗れば問題なさそうです。この上からムーンストーンパールを塗装していきます。同系色のメタリックとパールを重ねると結構面白い表現ができます。綺麗に塗れました。メタリックとパールの相乗効果で普通のメタリックとは違った光り方をしています。クリアを塗ればもっと綺麗になるはずです。口の内側の赤い部分を暗めのキャンディーレッドに塗装します。まずはメタリック層としてスターブライトアイアンを塗っていきます。アイアンを下地にすることで暗いキャンディーカラーになります。外装と同じく色の素を調色したクリアレッドを塗っていきます。成型色は外装と同じ赤だったのですが体内ということで少し暗い色を目指します。狙った通りの色になってくれました。下地で色味を大きく調整できるのがキャンディー塗装の楽しいところです。ここで顎パーツの奥側も塗り分けてしまいました。喉の奥の方に顎パーツの白い部分が見えてしまうのが嫌なので先ほどと同じ色に塗っています。次は舌を塗装します。まずはムーンストーンパールを薄く塗装します。下の曲線がパール塗料独特の発色と相性がいいような気がします。こんな感じで塗れました。しっかり塗ってしまうと口の中で変に目立つので控えめに塗っています。その上から色の素のシアンとマゼンダで作った紫によったクリアブルーを塗っていきます。色が濃くならないように EX クリアで濃さを調節しています。いい感じですね。口の中で悪目立ちせず塗ってあることがわかる程度になっています。最後に頭部にある宝石的な部分をキャンディーブルーで塗装します。まずはメタリック層として爪や牙などと同じようにスターブライトシルバー、ムーンストーンパールを重ねます。クリアブルーは下地が明るくないと暗くなってしまうので明るいシルバーを作ります。次に色の素シアンを EX クリアで薄めたものを塗っていきます。明るいブルーにしたいので少しずつ色を重ねてベストな色合いを探します。いい感じに淡いキャンディーブルーになりました。組み立てると近くの色との比較で割としっかりした青に見えると思います。目の部分の塗り分けを行っていきます。まずは熊取りとして EX ブラックを塗装します。周囲が赤なので目の金色が少し目立ちにくい可能性があります。そんな時は熊取りを入れると中の色が目立ちます。再度マスキングをしたらパールゴールドを塗ります。目のギラギラがいい感じに表現できるんじゃないかなと思います。こんな感じになりました。熊取りのおかげで目がしっかりと際立っています。ではトップコートに入っていきます。まずは EX クリアを塗装していきます。今回は中研ぎを行うので厚めに塗膜を作っています。この時点である程度平滑になっていますね。研ぎ出しをするにしても平滑な方がやりやすいのでしっかり光沢を出しています。次は中研ぎです。メラミンスポンジで全体を磨いて微細な凹凸を消していきます。メラミンスポンジを使うことでエッジの塗装を削り落としてしまったみたいなミスを減らすことができます。表面にきっちり追従するので作業効率もいいような気がします。長研ぎが終わったので最後の仕上げです。ここは EX クリアではなく GGX の UV カットクリアを塗っていきます。乾燥時間が非常に長い塗料ですが光沢に関しては市販されているプラモ用塗料の中では最強レベルです。まるでウレタンのような厚いクリア層、そして綺麗な光沢です。完全乾燥には1週間ほどかかりますが研ぎ出しをしないのであれば問題ありません。これで一通りの作業が終わりました。組み立てをしながら感想や近況などを話していきます。オシリスは撮影なども含めてめっちゃ楽しく作ることができました。塗り分けのマスキングなどは大変でしたが全体的にはすごいシンプルな制作だったと思います。三原神は色の数が少なくパーツが大きいという共通点があるのですがオシリスは三原神の中では色が多い方なのでメリハリが効いていて作りやすかったです。さて今回は問題も起きず比較的早く作業が進んだように思います。作業環境の見直しが終わりましてプラモ制作がはかどっております。エアコンプレッサーも新調して最高って感じです。
エアーツなども全部見直したことで塗装が綺麗にできるようになりました。今後も楽しくプラモを作っていきたいですね。さあ、そんなこんなでオシリスの天空竜完成です。最後に完成したキットを見ていきましょう。最高ですね。まあ全てが完璧というわけではないですが、いい感じにできました。しかしオシリスの天空竜、とにかく大きくて迫力満点ですね。スタンドがないと全く安定しないので、撮影が終わるまですごい大変でした。そういえばバンダイから発売される遊戯王のプラモはオシリスで一旦終わりなんでしょうか。個人的には 5Ds のスターダストやジャンクホリアー、D ホイール系なんか欲しいところです。遊戯王はプラモ化できそうな奴らがたくさんいるので、フィギュアライズブランドでどんどん出してほしいですね。そろそろ動画を締めていきましょう。今回はフィギュアライズスタンダードアンプリファイド三原神降臨オシリスの天空竜を制作しました。動画をご視聴いただきありがとうございます。もしいい感じじゃんと思っていただけましたら、高評価やチャンネル登録などぜひぜひお願いいたします。それでは次の動画でお会いいたしましょう。